ギリスの夏の楽しみといえば石こくるでの湖水浴ですが、今日はあいにくの雨、はっきり言って寒いですが、少しでもこの美しさが皆さんに伝わればいいなと思います。ここはベルタムユルタキャンプ。石くくる南岸の村ボコンバエバ村の中心から車で20分ほどのところにあるツーリストキャンプです。石くくるの水の透明度はロシアのバイカル湖に続き世界第2位と言われています。水の冷たさも何のその、欧米からのお客さんは湖水浴を楽しんでいます。トイレ、シャワーも完備されています。Kayran ömür 25 yaşka varar bolsa şu kayran yaşlı kol menen o jasavalar bolsa şuゆるたキャンプでの楽しい夜を更けていきます。湖畔の朝。
残念ながら雲に隠れて日の出は見られませんでしたが、雨は上がりました。北岸のリゾートとは違い、自然のままの美しさの中で湖水浴を楽しめるのが南岸の魅力です。